転職もそうですし、就活もそうですし、ボスキャリもそうですし、時にMBA の面接とかでもケースを出されるぐらいになってきていて、本当にケースの重要度っていうのは極めて高くなっていると思います。これ準備してない人っていうのは本当に何にもできないで、そのまま落とされて永遠に内定取れないっていう地獄に陥るので、そうならないように、アルファではケース面接対策っていうのもやってますし、かなりケース対策やりたいっていう人たちがもう本当に多いので、コンサルだけではなく、商社金融事業会社等でもケース面接というのがやられている。あるいはケース面接と似たような選考が出されていると。ケース対策をしていないので落ちてしまう人が多いと。で、対策をせずにできると思っている人もですね、結構いらっしゃるんですね。あと、あれですね、既存事業とかに関することも結構ありますね。実際の会社名とかを競いや、合。もう今、LINE とかも実際にもう自分たちのそのビジネスでもっと改善できるポイントはとか、新規事業をやるとしたらどうするかって、これも一つのケースなんですよね。だから、なんだろうな、文学部だからとか、法学部だからとか、なんかそういうことは全然関係なく、単にそのエントリーシートとかウェブテストとか、その並びでそのケース面接っていうのがあって、それは一つの必修科目なんで、やらないといけないっていう認識は持っていただきたいなと思いますね。やっぱり徹底的に実践を積まないとうまくいかないってことです、何事も。これだけケースやらなかったら結構失敗しそうだなと思うんだったら早くやっとくっていうことなだけなので、はい、我々は、そこのケースにおいてはかなりできるだけ皆さんがうまくいくように分かりやすく解説していきたいと思いますので、早めにアルファに来ていただければいろいろ鍛えますので、ご相談、ご連絡お待ち申し上げております。